カムスターマヤです。今回のレッスンは1から100までの数え方と時間の言い方です。セブとか私の住んでいるところ、ダバオ市などではビサヤ語をしゃべる地域では英語とビサヤ語の発音にしたスペイン語の数字を使ってよく数えるんですよ。もちろんマニラとかでもそのスペイン語の数字を使って数えますが、ちょっとしたスペルとか発音の違いがあります。発音とかスペルの違いがありますが、スペイン語ができる方々には今回のレッスンはとっても簡単だと思います。では始めます。まずは1から100までの数え方を教えたいなと思ってます。では始めます。はい、1は uno です。いいですか？はい、uno です。で、2は dos ですね。dos です。で、3は tres です。tres です。スペイン語と同じですね。はい、4は cuatro です。cuatro。はい、5は cinco です。cinco です。で、6は seis です。seis です。スペイン語とちょっと似てるんですけど、スペルとここの発音はちょっと違います。いいですか？はい、cuatro, cinco, seis です。はい、次は7、8、9です。7はsiete、siete。で、8はocho、ocho。どっちでもいいです。いいですか？ocho、ochoです。で、9はnueveです。nueveです。はい、次は10、11、12です。10はdiez、diezです。で、11はonce、once。で、12はdoce、doceです。はい、次いきます。はい、13はtrece、trece。で、14はcatorce、catorceです。で、15はquince、quinceです。trece、catorce、quinceです。いいですか？はい、次は16はdieciséis、dieciséis。で、17はdiecisiete、diecisiete。dice を前につけただけです。いいですか？で、18はdieciocho、dieciochoです。dieciséis、diecisiete、dieciochoです。はい、次は19、20、21です。19はdiecinueveです。で、20はveinte、veinte。フィリピン語の発音にするとveinteになりますが、ビサイ語の発音ではveinteです。veinteです。で、21はveintiunoです。veintiunoです。veinteの後にuno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve をつけたら21から29までの数え方になります。いいですか？はい、次は飛びます。30、40、50です。30はtreintaです。treintaです。タガロ語の発音ではtreintaになりますが、ビサイ語ではtreintaです。treintaです。で、31にするとtreintaの後に y をつけて、で、unoです。treinta y uno、treinta y dos、treinta y tresなどなどです。いいですか？で、40はcuarentaです。cuarentaです。41はcuarentayunoです。ここに y またつけて、で、unoです。uno, dos, tres、9までですね。いいですか？で、50はcincuenta、cincuentaです。同じルールです。y をつけて、uno, dos, tres, cuatro をつけるだけです。いいですか？はい、30はtreinta、40はcuarentaと50はcincuentaです。はい、次は60、70、80です。はい、60はsesenta、sesentaです。で、70はsetenta、setentaです。で、80はochenta、ochentaです。61はsesentayunoで、71はsetentayunoで、81はochentayunoです。簡単ですね。はい、y をつけて
プラス1、2、3、4、5、6、7、8、9をつけたら61から71から81から69、79と89までの数え方になります。はい、最後は90と100なんですけど、ボーナスで1000まで数えましょう。はい、90の時はノベンタです。ノベンタです。いいですか？ノベンタです。で、100はイサカガトスです。多分これはもうスペイン語じゃないかなとは思うんですけどね。はい、イサカガトスです。100、100ですね。はい。この時はそのusa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam, puloの数え方を使うんですよ。100になると、その1、2、3、4、5、6、7、8、9、10じゃなくて、前の動画ではusa, duha, tulo, upat, lima の数え方を教えたことがあるので、確認してくださいね。はい。100の時は、イサカガトスかウサでも大丈夫です。ウサカガトス、イサカガトスです。で、200の時は、ドハなので、ドハカガトスです。で、300の時は、ドロカガトス。で、400の時は、ウパッカガトス。で、500の時は、リマカガトス。6は、ウノムカガトス。7は、どうやっていいのかなですね。1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 かガトス。で、800はワルかガトス。900はシャムかガトスです。で、最後は1000はイサカリボになります。イサカリボです。ですか？で、2000はドカリボ。どなるです。いいですか？私は100、イサカガトスとかあまり言わないので、ちょっと迷う時があるんですけど、でも、これが言えなかったら、英語の100、200、300、400、500の方を使っても大丈夫です。でも私とかは、若者は英語の数え方でよく数えるんですよ。これじゃなくてです。ちょっと言いにくいので。よくわかりましたか？次は時間の言い方を教えたいなと思います。まずは、今は何時ですかっていう表現のビサイ語での言い方を教えたいなと思ってます。はい、これです。Unsay oras karon? Unsay oras karon です。Unsay というのは何って意味ですよ。何？もともとはunsaだけなんですけど、ここにも名詞があるので y をつけました。はい。Unsay oras karon? oras は時間という意味です。で、karon は今という意味なんですよ。はい。Unsay oras karon というのは日本語にすると今は何時ですかっていう意味になります。はい。もう一回発音します。Unsay oras karon? Unsay oras karon です。いいですか？はい、最後には時間の言い方を教えたいと思います。まずは1を復習しましょう。はい、1はunoですよね。でも時間になるとunoはunaになります。例えばこれですね。1時っていう意味なんですけど、a la una です。a la una です。あらになるのは1時の時だけです。いいですか？で、2から12時まではあらすになります。いいですか？あらうなです。あらうなです。1時って意味です。で、あらす2は2時です。で、あらす3は3時。あらす4、4時。あらす5、5時。あらす6時。あらす7、7時、a las 8, 8時、a las 9, 9時、a las 10, 10時、a las 11, 11時、そして a las 12は12時です。いいですか？a la una です。a las 2いいですか？わかりましたか？はい、次はこれです。a la 何々y mediaです。ここもあらすでもいいんですけど、多分ここにはうなを使うのであらを書いたと思います。いいですか？メジャーというのは半分という意味なんですよ。60分の半分は30分ですね。ということはこれは30分という意味です。で、いはとという意味です。スペイン語ではとという意味です。で、ここはあらって書いたので、せっかくあらって書いたので、ここは一時を書きます。入れます。はい。
1時半って言いたいときは、a la una y media になります。わかりますか？ a la una y media です。ですか？それは1時半のことです。で、2時半って言いたいときは、すいませんが、ここに S をつけます。いいですか？はい。a las dos y media になります。いいですか？で、3時半は a las tres y media です。ここにもう一回書きます。いいですか？で、最後、4時半は a las cuatro y media です。30の30分を使ってもいいんですよ。例えば、30は30じゃないですか。メジャーじゃなくて、30をここに入れても OK です。例えば、さっきの1時半は、a la una treinta になります。いいですか？いはないんです。これ、メジャーの時だけいがあります。いいですか？ a la una treinta か a la una y media。1時半という意味です。はい。例えば、1時10分ですね。1時というのは、a la una です。で、10分は 10です。なので、最後にすると、a la una diez です。a la una diez です。いはなしです。いはメジャーの時だけ使います。a la una diez です。はい、次は2時半です。2時半ですね。a las 2なので a las ですね。a las dos にtreinta 30 a las dos treinta です。で、他の言い方では a las dos y media です。ですか？はい、次は10時45分です。はい、10時っていうのは 10ですね。で、10は a las を使います。なので a las 10になります。これが10時です。で、45分、40は40です。で、5は5。40と5をつなげるので、40の後に y をつけます。いいですか？なので、40という発音になります。で、5が最後ですね。はい。45というのは45です。で、このまま全部言うと、a las 10:45 です。a las 10:45 です。最後のレッスンはスペイン語のレッスンになっているような感じがします。いいですか？はい。例えば、皆さんと一緒にやりましょう。5つしました。はい。11時23分です。11時23分です。11時というのは、a las じゃなくて、はい、そうですよ。a las 11。で、23は、23。いいですか？ a las 11:23 になります。いいですか？ a las 11:23 です。はい、次は9時5分です。9時5分。9時は9でいいんですね。9なので、a las を使います。はい。a las 9で、5は5です。なので、9時5分は a las 9:05 になります。難しいんですか？はい、最後は3時52分と5時36分と7時58分です。いいですか？で、3時は、3というのは3です。いいですか？で、3時というのは a las 3です。で、5時は50ですね。で、2は2です。で、52なので52になります。いいですか？ 3 時52分は a las 3:52 です。ここに書きます。いいですか？はい、次は5時36分です。はい、5は5ですね。で、30は30です。で、6は6です。で、30と6なので、つなげると、30の後に y をつけます。36になります。
で5時36分というのは最後にすると a las 5:36 a las 5:36 になります。はい、最後は7時58分です。7時58分です。7は7ですね。で、50は50です。で、8は8です。で、58分にしたら58になります。y をつけますね。はい、で、7は a las 7です。全部言いますと a las 7:58になります。もう一回言いますよ。a las 7:58です。わかりましたか？難しかったですか？今回のビサイ語のレッスンは簡単でしたか？難しかったですか？それはまだ言いにくかったら英語を使って時間を言ってもいいんですよ。はい。質問とか他に習いたいこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてください。Maraming salamat po. Paalam.